どうも、オレキと申します。ゴタマと申します。今回は網走駅から石北温泉に乗ってまいります。貨物列車を追います。そうなの。おはようございます。おはようございます。はい、おはようございます。今回ですね、朝に網走駅来ておりまして、でここからですね、今回石北温泉の撮影をしていこうというわけでございます。最初エンガルに向かって、うん、エンガルで撮影をしておか行こうかなと思っています。ここで特急大雪乗ります。はい。キハ183。ですね、そうですね。そろそろ引退ですからね、今のうちに乗っておきたいなと思って、うんうね、旭川と網走、そうですね、そちらを結んでいる路線になっていて、非常に長い路線でですね、ロングランがの印象的な路線なんですけども、そこでですね、まあ、2カ所ぐらい撮れたらいいなと思ってます。あの石北線らしいこう雰囲気のある写真撮れるといいね。じゃあよろしくお願いします。あ、忘れてました、こちらの背景にあるこの看板、網走駅。そうなんですよ、これずっと古くからあるやつ看板らしくてですね、であの網走監獄所があった時に、そこから出る受刑者があの縦の看板っていうあのを見てですね、この看板のようにまっすぐあの真っ直ぐに育ってほしいという意味が込められて作っていくそうです。直前のカンニングです。カンニング、はい、なんならそこで、あのこの説明ごめんなさい、裏に書いてありますので、うん、気になった方ぜひ来て読んでみてさあ、はい、いよいよキハ183特急大雪です。いや乗りたかった、これ、ね、これはあの網走と旭川を結ぶ特急ですね、はい、これが石北温泉の特急で、もう一つね網走から札幌行きの特急オホーツクってあるんですけれども、これは旭川行きの特急大雪、はい、沿線の大雪山から名前を取った。いやー、北海道のキハ183もいよいよ見納めと。そろそろ。いや、まだね、この車両を取れる機会もなかなかないと思うんです。まだ少しですからね。そう。はい、じゃあエンガル駅に着きましたね。はい、特急大雪に乗って網走からエンガルにやってまいりました。で今乗ってきた列車が、エンガル駅で進行方向を変えて旭川方面に発車していくとこですね。今ハイデッカーのグリーン車をつけて、昔はねあの平屋建てのグリーン車だったんだけど、今回はエンガル駅の周辺で列車を取っていこうということだね。次ちょうど特急オホーツク、まあ、あのさっきのキハ183系を使った特急オホーツクがエンガル駅に札幌方面から入ってくるので、まず何よりルーレットを使うわけですよね。そう、ルーレットを使うですよね、うん、まあ、それが決まらないと話にならないというか構図も練れないと思って、まずはルーレットを、そうローアングル、これはあの下から上を並べるって感じかな。そして色して、そうですね、はい、
この6つに設定したということなんで、早速回してください。はい、何が出るんでしょうね。はい、遠軽駅では仕方ないので探っていきます。ください。さあ、これね、今回ローアングル何がいい、見てみたいね。いやー、まあ、3分割構図もいいな。色して、おーローアングル、やばい、やばい。ローアングルで、いい写真を撮ってください。やばい、ラッセル車だって。すごい、なんかラッセル車とガンボーイはって、なんかすごいこう武骨なもの同士が映ると結構迫力あるよ。綺麗な緑色の屋根をした遠軽駅、あと5分ぐらいで札幌からの特急オホーツクが到着します。そうだね、結構ゆっくりな入線で、ここで進行方向を変えて網走方面向かっていくんですね。なんとかこのなんともすごい崖の上にある公園、崖の上の公園から遠軽駅を望みながら、札幌発網走行きの特急オホーツク、まあ、無事撮影できましたね。ごめんなさい、降りていいですか。撮りたい。すげえ、さっきからあの耳元で蚊が色あ、そうそう、蚊が多いんだよね、ここね、ブンブン言ってんだよね。じゃあ降りてからもう一回再開しましょう。はい、やば、ここ、あ、下り始めたら止まんない。ここ足の方、幅合わないですよ。動画撮ってない方が危ない。いや、マジで危ない。分かった、じゃあ降りてから撮ろう。石北本線遠軽駅です。そんな遠軽駅で石北本線神取りに向けた一発目、どうでしょうか。テーマはローアングル、そうでした、下から上を見上げる写真でいい写真をですね。はい、ということでしたので、まあ撮ってみたのか、しゃがんで撮るような形をいくつか撮ってみましたので、ジャッジの方お願いします。いきます。じゃん、まずはこちらの写真ですね。神社をしゃがんで撮りましたよ。なかなかね、鉄道の時間、鉄道が通過する時間ではなかったですからね。そうですね、
なんですけど、ちゃんとこう鉄道の踏切が入って、はい、でそこにゴタマがいると、はい、ゴタマがおります、うん、間違いなくおります。あ、ゴタマいる、あ、本当だ。ということでこの写真、神社からの写真でどうでしょうか。ダメです、うん、でしょうね。いや、いい写真で、神社の雰囲気伝わっていい写真なんだけど、やっぱちょっと、ね、鉄道が欲しい。そう、鉄道みたい。じゃあもうこれどうですか、はい、これまだありますか。ラッセルモアイ。ラッセルモアイ。この花、美しい花がね、こう角も花にちゃんと映ってますしね、うん、太陽に照らされてる、ね、惜しい感じ、うん、花他にないの。他、はい、ラッセルモアイ、まあね、石北本線を走ってた車両だからね。そうですよ、頑張って我々登りましたよね。大変でしたよね、小玉さん、うん、上まで登るの。岩性岩登るの大変でしたよね。めちゃくちゃ頑張って登りました。猫ちゃんのいる写真、またはこれ、エンガルの空、エンガルの、ちゃんとこれしゃがんで撮ってますからね。エンガルの空、わかりました、じゃあローアングルね、ローアングルだけどね。でも猫ちゃんに免じて、ここは猫ちゃん免じて、じゃあ今ドローンにしとくから、ちょっと電車映ったの見して。わかりました。監視写真になっちゃうんですけど、監視写真になっちゃうんですけど、ガル駅にこう入っていった写真とかね、とかね、エンガル駅にこう、ホホーツクだね、特急ホーツク、はい、これがかっこよく撮れてますので、うん、これが入ってきた写真とか、うん、はい、あとはこう抜けていく時の、うん、こう写真とか、網走に向かって去っていくところ、はい、去っていくところ、うん、これもこう橋があったおかげでね、うん、こう周りからちょっとこうスペースが空いて、うん、電車が変わりました。これを添えて OK。 いいのかな。さっきのローアングルのいい写真2つと、この上から撮った列車の写真合わせて OK。 ありました、全部できました。次の場所に移動しよう、はい、移動していきましょう。また続いて石北本線、はい、さらに旭川方面に向けて、そうですね、の旅を続けたいと思います、はい、じゃあ行ってみましょう。行きましょう。